どうも、わがつくです。今回はフライパンだけで作れるヨーグルト蒸しパンの再編集版になっています。初期の頃に投稿した動画なんですけれども、ふわふわで簡単にできてとってもおすすめなので、今回再編集してみました。そして冒頭では作業音が抜けていますが、本編からは作業音も入っている状態になっています。そしてちょっと冒頭の音楽もいつもとは違うんですが、これはちょっとボツにした音楽です。本編からはいつもの音楽が流れます。最初に材料紹介のシーンが流れますが、またいつものように最後に材料のおさらいとポイントのおさらいは作っています。まずは明治のヨーグルトを 80g です。次にホットケーキミックス、これはオーマイのを使っています。これが 100g です。そして太白ごま油大さじ2、約 20g です。ない場合は溶かしバターを 20g か他の油を用意してください。そして卵が1個です。卵は M サイズを用意しています。まずはボウルにヨーグルトを移して、その中に太白ごま油 20g を入れて混ぜます。太白ごま油ってお菓子屋さんではバターの代わりに代用として使うことが多いです。太白ごま油でもしっとりした仕上がりになるので、もしよかったら試しで使ってみてください。そして別のボウルに卵を割り入れていきます。この時できるなら辛さを取ってください。別に取らなくてもいいんですが、取った方が蒸しパンが滑らかに仕上がります。そしてこの卵を溶きほぐしてください。この時はさっき使ってたホイッパーで溶きほぐしていって大丈夫です。そして卵の中に先ほどのヨーグルトと油を入れた生地を入れます。これは生地が馴染みやすくなるためにしています。そして先ほどのヨーグルトと油の中にこの卵を入れていきます。実は和菓子屋さんでは蒸しパンというのを商品で作る時があります。その時ヨーグルトは使わないんですが、同じような再現ができるように今回レシピを作っています。動画中は卵を何回かに分けて入れていますが、一気に入れても問題ありません。これは好みで作業を行ってください。そしてこの中にホットケーキミックス 100g、 これをふるいながら入れていきます。ただふるわなくても全然できるので、どちらでも構いません。これが薄力粉の時だとダマになりやすいんですが、ホットケーキミックスには薄力粉以外にもいろんなものが入っています。なのでダマになりにくくなっています。この後生地をしっかり混ぜてください。すると生地はもうこれだけで完成になっています。この後この生地を容器に移していきます。そして今回はココットに入れて蒸していくんですが、ココットに油を敷いてください。今回僕は太白ごま油を使用しているので、太白ごま油を敷いています。この時に使う油は生地に入れた油と同じものにしてください。その方が最後生地から剥がれやすくなります。そして生地の角までしっかりとキッチンペーパーを使って塗っていきます。ココットを使う場合はこの角の部分がくっつきやすくなるので、角までまんべんなく塗ってください。そしてあとはこれをココットの中に入れていきます。
もし油分を少なくしたい方は、この底の部分にクッキングシートを丸くしたものっていうのを引いて作ってもできます。そしてこの上にお好きなトッピングのものを入れてください。今回はかぼちゃの種とくるみを合わせたもの、そしてオレンジピール、最後にイチジクの乾燥したもの、ドライフィグと言われるものですね。そしてこのトッピングをするときに注意点があります。上に乗せるものっていうものは軽いものにしてください。じゃないと沈みます。だからナッツとか細かく刻んだビールとかそういったものを乗せると表面にしっかりと残って蒸し上がります。このお菓子を作った人の中でこのトッピングのものを重いものにしてしまって中に沈んだっていう人が何人かいらっしゃったので、ここは極力軽いものを上に置いてください。今思うと上に香草などをのしても美味しいかもしれません。今回の蒸しパンは生地の中に砂糖を入れていません。なのでそういった香草とか他に食事に合いそうなものを上にのしても美味しく仕上がると思います。トッピングができたらこれを蒸していきます。蒸す作業なんですけども、今回の動画ではシーンが載っていないんですけど、まずお湯を沸かしておきます。そしてお湯を沸かした上にキッチンペーパーを敷いて、その上にココットを並べていきます。この時ココット同士がくっつかないようにしてください。そして蓋を少しだけ開けてください。僕は少しだけ開ける用としてキッチンペーパーを折りたたんだものを間に挟んでいます。そして蒸し時間は中火で10分です。この作業は冷えた生地を一旦温めてあげる役割になっています。10分経つとこういった状態になります。生地自体が優しく持ち上がっている状態です。ただこのままだと少しねちゃっとした生地でふわふわっとしていないので、もう一度蒸します。その時は一度蓋についている水分を拭き取って強火で5分蒸していきます。この後蒸し上がった状態を見ていただくと分かると思うんですけれども、強火で蒸し上げることで生地がしっかりと持ち上がってふわふわっとした仕上がりになります。5分蒸れ上がったらこういった状態です。先ほどよりも全体的にまんべんなく蒸し上がっています。お使いのコンロによって仕上がりが少し変わるかもしれないので、この確認作業をしてください。真ん中に竹串を刺して液体がついてこなければ出来上がっている証拠です。そしてそこについた水滴を拭き取りながら作業台の上に乗せていきます。このまま食べてもいいですが、今回は型から外していきます。型から外すときは竹串で周りを外してから外すと取りやすいです。今回僕が作ったものは竹串で外さなくても全然外れたんですけれども、もしかしたら少しくっついてるかもしれないので、その場合は周りを竹串で外してあげてください。あとこの時の注意ポイントは、あったかいうちに外すこと。これは意識してもらえると外しやすくなると思います。これでお皿に盛り付けて完成です。一番左がかぼちゃの種とくるみの蒸しパン、右が乾燥いちじくの蒸しパン、真ん中がオレンジピールの蒸しパンです。
回の生地は砂糖が入っていないので、甘みがもし足りないなって思った時は蜂蜜をつけて食べてください。これが出来上がりの見た目になります。生地を割ってみます。ホットケーキミックスで作ったとは思えないぐらいもちもちっとしていますが、中はふわふわになっています。この後、材料のおさらいと作り方のおさらいをしていきます。まずは材料を紹介していきます。今回の材料は3つ分です。ヨーグルト 80g、ホットケーキミックス 100g、卵が M サイズ1個、太白ごま油が 20g です。ヨーグルトは株式会社明治のブルガリアヨーグルト。ホットケーキミックスはオーマイのホットケーキミックス。こちらは OK ストアで購入したので OK ストアに売っているプライベートブランド品だと思います。そして卵は近所のスーパーで買った卵です。こちらは M サイズを使用しています。ごま油は竹本油脂株式会社の太白ごま油になっています。次に作り方のコツとポイントをおさらいしていきます。まずは生地に関して話します。生地に関しては混ぜるだけでできます。ヨーグルト、油、卵、粉の順番で混ぜてください。そして上に乗せるもの、トッピングですね。こちらに注意ポイントがあります。必ず軽いものを選んでください。ナッツや細かく砕いたドライフルーツ、もしくは食事パンにするのでしたらハーブなどが合うと思います。加熱に関してはフライパンにお湯を張り、ココットを並べてください。そして蓋を少し開けて中火で10分加熱します。蓋の水分を拭き取って強火で5分加熱。これで出来上がるんですが、竹串を刺して蒸れぐらいを必ず確認してください。今回の動画は以上になります。今回の動画はいかがでしたか？高評価、チャンネル登録していただけると嬉しく思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。